出身はどこ？出身は清水です。清水なんですか？はい。ど清水のどこですか？清水の駒越ですね。ああ、うん、じゃあむちゃくちゃ近いですね、ここから。まあまあ近いですね、うん、清水から、まあ、京都に行って、うんうん、まあ、ある意味また戻ってきて、そうですね、っていうことですか？ええ、だから四十何年か京都にいましたけど、はい、うん、まあ子供の頃の清水と雰囲気はあんま変わってないかなと。おお、あの、そうなんですね。まあ、清水というか静岡というかね、はい、うん、どんな感じですか？ゆるいですよ。いいですね。どんな感じでゆるいんですか？あの、なんていうんですかね、こう、うん、まあ、さっきの変人の話でいくと、はいはい、あの静岡の人ってちょっと変わった変な人っていうのは僕は結構いると思うんですが、うん、変わったというか、やっぱりその自分のマイペースで生きてる人っていうのがね、はいはい、意外と多い気がすると。静岡は緩いので、はい、なんとなく社会の中で許容されてて、はい、そのなんかあんまり変だねっていうふうに、はい、こう受け止められてない感じがするんですよね、うん。まあ、ちょっとやろうかなと思ってるのがあって、はい、ぜひ教えてください。あの、魚探なんですけどね、はい、あの実はさっきその僕清水が出身と言いました。はいはい、そのうちの裏折戸湾なんですよ、はい、あの実家の裏が、はい、でもう歩いて、2分で海なんですが、はい、僕は子供の頃は貯木場でですね、汚い海だったのがだんだん綺麗になってきたんですよ。あ、要するにあの木をこう浮かして、うん、そう、イカダで、イカダで、うん、だから水面がイカダで埋まってて、はい、で中にはその沈木ってその、はい、あのイカダ組んでるんだけど水吸って沈んじゃう木もあるんですよね。確かに綺麗になったとはいえ、はい、透明度1メートルもないかもしれないぐらいの、はい、そこが見えないので、はい、何があるかさっぱりわからんだよ、うん、見えないところを探るのは魚探だろうと、確かに、いうので、はい、まあ魚探を買ってみてですね、はい、まあ、それのカヤックにくっつけて見てみようかなと、はい、で、まあ、沈没船が見えるかもしれないし、確かに、あの見ては見けないものが見つかる見つかったらどうしようか。ああ、そうですよね。そういうその湾のその安全面とかにも関係することになるわけですよね、うん、そうなんですよ、はい、これ GPS 持ってるので、うん、その水深測りながら、うん、あの自分の位置が分かるので、やった方がいいですか、うん、ボートにつけて、うん、ただ漕いでるだけで、うん、あのこういうあの等身線がを自動で書いてくれるという機能があってですね、下向けて本譜を出すだけじゃなくて、これ横に出せるので、横に出してこうスキャンしていくと、沈没船が沈んでたりすると沈没船がこう上から見たような絵ができると。はあ、そうなんですね。それをやってみようかなという。確かに趣味がどんどん広がってって研究につながってるってことですか、うん、今だから今の話を。そうそう、だから僕は、はい、そのね、公私混同の塊みたいなもんですよ